でかいくしゃみだったな。誰がしたんだ？俺だよ。てか線香花火を小寄りにしてくしゃみ誘発させて楽しんでるだけだし、気ぃつけていい？その花火ちょうだい。またでかいくしゃみだな。このくしゃみはおそらく俺だよ。てか教室の埃を俺の鼻で吸い込んでくし、闇してるだけだし。なんだ人間大草かよ。そのほこりちょうだい。またくしゃみかよ。このくしゃみは多分俺だよ。てか今日制服着るの忘れて寒さのあまりくしゃみが出てしまってるだけだし。なんだ制服忘れただけかよ。そのパンツちょうだい。今のはいいくしゃみだったな。このくしゃみをしたやつは俺だよ。てか胡椒のみの弁当を食べようとしたくしゃみが出てしまっただけだし。なんだ胡椒のみ弁当かよ。その胡椒全部ちょうだい。さっきから出てるくしゃみ、私のマジくしゃみなんだけど、かばってくれるなんて君のことやがて好きになっちゃうじゃん。